よし、こう。ちょっと待って。どうしてそんなに慌て。参ったね、このままだと、無難。これ、ついに伝説の装備の一つを見つけたよ。これが見つかったってことは、どこにあるのか見当もつかないけど、これ、そんな、お願い、一緒に探して。そんな、お願い、一緒に探して。ありがとう。心強いよ。風の塔か、僕も、もっと強くなれるかもしれない。